商品の一部は今画像にもありますが、大型テレビ&ブルーレイレコーダー&ライブブルーレイ&CD セット、欲しい。ステレオヘッドセット、欲しい。スター5万個、欲しい。欲しすぎる7万個などがございますので、ぜひぜひご参加ください。第2弾は3月13日から開催です。お楽しみに。先生、工藤さんがしてません。隠すこともなくくしゃみをしました。今吉田さんがくしゃみしました。違います。吉田さんがくしゃみしました。アクションってくしゃみをしました。そうですか。まあね、今日は社会の壁がここにあるからいくらでもくしゃみしても大丈夫です。そういうことね。社会の壁。はい、商品の一部は今画像に